これ作ったやつ。うん。じゃあこれな、これは何？恐竜のテーマパーク。何してるところ？恐竜のテーマパーク？うん。で、これは何してるとこ？ここが入場ゲートで開く。うん。おお。でここで金属探知機で検査してるところ。これ？うん。でもう一個ここ通り抜けたら、うん、金属探知機もう一個ある。この人たち何？これ何？ん？うん？何？この人たちは何？この人たちはチケット買う人たち。でこれがスタッフ？うん。でここ入って入りました。この人たちは何してる？あの食堂で食べてるね。食堂？うん。この人何食べてる？これは？ライト。ライト？うん。これはコップ。うん。で食べてる。この人何してる？あの写真撮ってる。他は？これはこの人らは、あこの人は泥棒で、あの、うん、こっち側に置いてある金を狙ってきてる。へえ、これは何？あのこれはあのお宝とかをあの、うん、発掘するところ。へえ、あそういうこと。これがなんか袋？うん。これはカゴ？うん。お宝入れれる。うん。でこれは何しているとこ？この人何してる？あの料理する人。あここでお料理、うん、でここでこれな、うん、このサンタさんなんでなんでいるんこの季節に。でコスプレ。コスプレ意味わからん。で次はここは、ここは、この恐竜のテーマパークの、うん、隊員たちがあの、うん、この恐竜を捕獲しに来てる、うん、おー隊員たちがみんな、うん、でこっち側であの食べるの食べる様子、うんうん、これ何？これ何？あの机。机？うん。あこの人の恐竜の食べる餌の違う。何？前潰れたジュラシックパークの、うん、あの管理室みたいなところの机、うん、古い。これってもしかして卵？卵やな。うん。なんか仕掛けはないのここ？うん、仕掛けはな。あないの？うん。卵入れるケースがここにある。これは何？これはこの辺。ああ。これは銃の弾の麻酔で、うん、でこれは放置されてガスボンベとかやつで、うん、この人は、ああこれは捕獲した恐竜をあの、うん、入れるケース。捕獲されてる、うん、開くのそれは、うん、開く、これ何？開くん、うん、ここが開く。へえ。で職員の人たちが、うん、管理してる、うん、でここで取った卵はこれに乗せて研究室に運ぶ、うん、おーそこ研究室もしかして。うん。へえ。そうなん、うん、でここが研究室やけど、研究室の前の これは何？あのこれは研究にしてやる氷とかをあの取るところで、うん、中にあの宝石入ってる。あこれ、うん、入ってる。うん。後ろから見える？どう？おお入ってる入ってる。これな、ここ、うん、これ。そう。で研究室取った卵をここの研究室に持って行って、あだからここで行き止まりな。うん。あ卵入ってる。卵？うん。すごいすごい。でここはどういうこと？ここでは恐竜とか、うん、あの飼育してる、うんうん、子供の恐竜とか、
へえ、あ、ほんとや、いたいた、これ一匹ここにもいる。どこ、あ、かわいい、ほんとや、ここにもいる。チキン食べてんの？うん。じゃあかわいい。このドア何？あ、食べた。このドア何？あの、うん、あ両方ドア。あ、はいはい、ここにも距離。へえ、ほんまや、かわいい。これは何してんの？これ、あ、これはあの、うん、こうやって取って。それ何？あの赤ちゃん恐竜の遊び道具、うん、あー、そういうこと。へえ、これは何？あ、これ貝殻の、あの、うん、研究の、うん、データ的なデータっていうか、うんうん、実験物。これ何？カエル。え？カエル。カエル？うん。この人は何してる？あの、この人はあの、うん、記録係。こっちの人は？そっちの人はあの、うん、恐竜の麻酔を研究してる人。あー、研究員？麻酔作りの？あ、うん、だから注射みたいな。うん、何これ？この人は？この人は、うん、こっちであの校内放送とかのなんか大事な人。うん、ああ、おばちゃん、おばちゃん。この人は警備員さん。何？あの、この人はあのただうろうちゃろしてる、うん、あのガス会社の人。うん、この人は警備員さん。うん、この人が現場監督。現場監督。工場。建設現場。で、これは何？あの、これはあの、うん、ここに働いてる人たち の、うん、あの、あー、お店。うん、コンビニみたいなやつ。うん、で、ここのところにあるこのゾーンは何？あ、このゾーンはいざっていう時に、うん、あの急流に追われた時にすぐに逃げられるようになってんね、うん、え、すぐにあの、うん、例えば恐竜が出てきて、うん、でこう逃げた時に階段下ろして、うんうん、上に逃げられんね、うん、もしここのドアが閉まってた時。へー、すごい。で、上からジャンプして引ける。あ、ドアもある、一応、うん、ドア、下ドアある。で、ここは何の部屋？ここは緊急用の部屋。ここも緊急用？違う、緊急。緊急か。うん、いざっていう時にこっから車に乗れる、うん、バイク乗って、で、出ていけれる。うん、へえ。あ、これバイクな。うん、これ何作ったん？うん、自分で？ん？自分で？もともとこれ？もともと壊れてたやつ直した。うん、一から。へ、材料すべて。もともとこれは後ろにバイク乗るタイプじゃないの？うん。あ、ここ止めれるやつ？何この丸いの。へえ、ちゃんとこれある。ストップ。で、次はその隣は、その隣、すごい、この檻、何？この人ら何してる？うん、これ何してるとこ？あの、これはあのこの恐竜の餌を、うん、あの素手で触れへんからあの、うん、刺して触ってる。あー、餌を？ここ餌あんの？うん、何これ？うん、あ、ほんとや。ちょっと待って、何入ってるこれ？お肉と魚。おー、お肉と魚。うん、へー、あ、これを刺してどうやってあげる？こっから？うん。ここの隙間からあげるの？え、違うよ、こっから。ああ、そういうこと。うん、お肉を刺してこう取ったやつをこっからうんあげんの。うん、ちょっと食べられそうなの。へえー、で、この人は？で、この人はうん、何してるの？この人はあの、うん、防犯カメラ的なやつをチェックしてる。ほう。で、この人はケビン。うん、出ていかんように。うん、すごい銃持ってるな。へえ、お、細かい。これ何？暗証番号。うん、へえ、これなんとか、これも考えた。うん、で、その横の隙間のスペースは、あ、それも何？あ、これはな、うん、あのこういう時に、うん、あの開けたりする時にドアを、うん、ほらこういうの止める。うん、例えば開かへんように、うんうん、こういう風に。ああ、鎖つけて。うん、へえー、あ、向こうにバーンって開いてしまわへんね。
鎖があるや、うん、でこっちの部屋は何、これいっぱい何、特殊部隊、うん、いっぱいいるけどこれ何、あのちっちゃい恐竜とかがこっちに、うん、あの来た時にあの全員で襲撃して、うん、あの退治できるように、あーこっちの隣の恐竜がこっち来た時に、そう、うん、逃げた時に、うん、こっち側の恐竜がこう来て、うん、こうなった時に、うん、でこっちの部屋は何してるとこ、これ、こっちはあの、うん、ほんまに管理室で、あの、うん、緊急時とかの、あの太陽が滑ってる、うん、これ何、これ何、あ、これはさっきの前で泥棒が狙ってた、あ、狙ってた金貨、うん、そうなんや、うん、すごいすごい、郵便ポストの中にお金隠されてる、うん、おーすごい、そっちも、うん、郵便ポスト、これもお金、うん、これ何、あ、これも金、あ、金、うん、で武器、武器で武器、武器でこっち側にも武器、うんうん、この人らは何をしてる、あのパソコンであの、うん、管理してる、おお管理、これは何、赤いの、あの緊急時、緊急時、うん、緊急時回る、緊急時に回るの、緊急って言って、うん、え、もしかしてこれコーヒー、コーヒーメーカー、コーヒーメーカー、この人何寝てる、えなんか持ってるで、これ何、携帯、あ、携帯持って寝てんの、紙、うん、あ、ベッドが2つあるってこと、紙室、うん、でもしかしてこれって、うん、おったサバ、もしかして、うん、そう、で机、うん、これ何、ヒーター、ヒーター、うん、加湿器空気清浄機みたいな、うん、そんな感じ、これなんで人参、あのこの人参はあの、うん、こっち側の草食動物を誘う時に、誘う時、うん、すごい離れてんねんけどでここが一番大きい恐竜、そう、なんでサメいるん、あのよくあのジュラシックワールドとかでもサメを餌にしてたから、うん、それを元に、ああ、ちょっと待って、なんか食べてる、これはサメの頭、いやほんまや、サメの頭や、これが一番大きいな、うん、うーん、これ結局これ何、うん、なんテーマ、これ何、つなぎ合わせるとこんな感じ、テーマは何、うん、うん、テーマ的に一番だから倒れたな、うん、うん、あれこれこうやってやってた、うん、ここ倒してしまった、うん、これ何、でもあのこれは、うん、あの実験のやつを見れる、えこれ、うん、あこれ、あの表から見たらわかんない、うん、そっちから見たら、うん、え難しい何、あー機械、うん、あーはいはい、でこれは知らなかったけど、これはあのここのバー、うん、ここのゾーン の、うん、あの恐竜捕獲するやつ、あー捕獲するやつ、うん、あ、ほんとに中にいるやん、赤ちゃんいるやん、へえ作ったん、うん、へえすごいすごい、あここにも一人いました、捕獲されてるやつ、うん、それはどっち、こっち、これすごい、ちょっと待ってこれは何、あこれはあの大きい恐竜とかが脱獄した時に、うんうん、ここの管理棟の人がネットを発射する、えちょっと待って今何した、ちょっと向かって何発射した、ネット、ネット、うん、何それ、そんなんあった、もともとついてた、うん、うん、え向かって、えもともとついてたやつ、それはうんネット、別のやつについてたやつか、うん、これじゃなかったやろ、もともと、うん、考えたん、これも、うん、ここ押すの、うん、ネット出んの、うん、いやどんだ、ほんとやん、すごいすごいすごい、これがここから卵をバーって持って拾っていくやな、うん、で、あの別の使い方としては、うん、ここで宝石を持して緊急にも使える、うん
あそこはもう全体の研究所な。うん。で一番こだわったとことかは、うん、一番こだわったのはここ、うんうん、どこどの辺、この辺。どういうこと？あのここはあのここのレバーは手動で締めたりするとき、うんうん、で一回門を開けると、うん、こんな風に門を開けるときは作業員が離れて、うん、で離れてでこれを外してからゲート開ける、うん、へー、あ、そっちまで伸びるの、うん、このスライドは自分で考えたん？うん、もともとこんなんあったん？うん、じゃない、うん、こういうのじゃない。へー、 そんな、へー、そここだわったとこは、うん、これも